アクアメンティありがとうございます。持ってきてくれるんですね。これどうします？今日は賢者の石で。何これ、透明マント。スリザリンはやだ、スリザリンはやだ。じゃあカットしていきますね。エクスペリエンス。これでいいですか？ありがとう。どうした？何が見える？髪さっぱりしてる僕が見えるよ。アクアメンティありがとうございます。今日も持ってきてくれるんですね。エクスペクトパトローナー。これですね。だって僕選ばれし者だな。